まずは、お座敷遊びとは何のことでしょうか。はい、もうお座敷にある、はい、お道具で、はい、お客様と一緒にお遊びの、はい、ゲームやったり、まあ、簡単なの、はい、そうですね、お遊びをさせてもらうのが、はい、お座敷遊びで、王道な、まあ、一番させてもらうのは、はい、トラトラといって屏風を使ったもので、はい、でもう一つはコンピラ船っていう、はい、教則と、はい、あのウィールの下とかに引くような、はい、あのお袴を使って、アプリにログインしてください。その2つがよくさせてもらってます。それで多分初めての方が何も知らないし、はい、ちょっと緊張があると思いますけれども、何かルールを守れないといけないとか、そういう緊張があると思いますけれども、そういう初めての方に何かアドバイスがありますか。ルールですか。あまりなんか、まあ、全然もう皆さんも、ね、はい、お気楽に、はい、していただいたら、はいはい、ただね、それがなんか私の妻がもうずっとお茶茶道の勉強をされてますけれども、まあ、茶会の時には、はい、もう気軽に入ってくださいとよく言うんですが、ただもう実際は、まあ、正しい礼儀もあるし、そうですね、それなのでお座敷では、お座敷遊びはそういうのは、あんまりお変な風ない、もう皆さん楽しくしていただいたらそれで、はい、あ、じゃあ本当に気が楽に、はい、そうですね、あ、そういう、それだから楽しいですねじゃあ、お客さんがもう初めてのお客さんがいると思う、いっぱいいると思うんですけれども、何回も何回も来させてもらったの方がいると思いますよね、はい、それがもう演技になると思うんですけれども、もし初めてじゃないの方は、何回もまあ、この世界にもっと深く入りたいなと思えば、どんなお客さんが良いと思いますか。そうですね、勉強したら良い、それだったらもう何を見てるかよく分かる。あ、全然そんな、もう何も別に、見ていただいたらそれで。あ、そうなんですか。はい、まあ、中にはこう踊りしてはってとか、うん、まあ、女性の方とか、はい、まあ、時々、まあ、見張る方にもともと日本舞踊を習うてとか、はい、そういう方いらっしゃったりするんですけど、はい、そういう時はまあちょっと三味線も弾いたはるか、そうですね、三味線とかしてはる方もやはりいます。へえ、そうなんですか。じゃあお座敷遊びは基本的には大体時間が決まってるんですか。まあそうですね、その時に、うんうん、その時によって、そうですね、はい、雰囲気とか、あ、そうですか、はい、お客様でも絶対にお遊びしないっていう方もいはるので、あ、それがお座敷遊びの時の人数、お客さんの人数と芸妓さん、舞妓さんの人数も決まってはるんですか。例えば、お客さんが10名だったら、そうですね、何人が来た方が、そのお客様がも決めはることに、はい、で、はい、でもなんか人数が多くて、舞妓さんが1人とか芸妓さん1人だったら困るんじゃないですか。あ、そうですね、うん、まあ、時々パーティーとかでも、あ、はい、まあ、200人、300人お客さんいはる中で1人だけ時とかは、まあ、ちょっと大変やなと思いますけどそうなんですか。でね、全席回ってください言われても、まあ、時間的にも、はい、うん、追いつかへんかったりすることもありますね。そういう時はちょっと困りますね。困りますねもう1人ぐらい呼んでほしいなと思います。そうですね、はいはい、それでもうお座敷遊びの時には踊ってもらってるんですよね、大体。まあそうですね、はい、その時は、はい、お客さんが写真撮ったりか動画を撮ったりはどう思いますか。いや、もう
大丈夫ですか？なんかもうちょっとなんか見てほしいとか。全然そんな大丈夫ですか？気楽に。失礼ではないです。もう全然お好きなように。あ、そうなんですか。はい、そんなせっかくなのに。もうなんかもう生で見たらいいんじゃないかと時々思っているんです。としえみさんのもう踊った後みんながパチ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 シャッター音が最後ですもんね。やっぱりあって、なんかもったいないなってちょっと思いましたけれども。舞妓さんとか芸妓さんはどう思ってはるかと。そんな気にしたことはおへんですけど。あ、そうですか。宮川町のあそこの学校でお勉強してるんですよね、踊りとか。で、あれ学、あの身分としては学生さん一応そうだ。で、あの、はい、学生証持ってる。で、写真ついてるでしょ、顔写真ついてる。で、古いお姉さんが昔の写真そのまま貼ってあるとかって何聞いたことある。学籍番号ってあるんですか？投資番号で、はい、ちなみに何番ですか？ああ、もういっぱいいる。いっぱい。そうですね。定期券。定期券。学割が効くんですか？あと、あの、いつも初めての舞妓さんと会った時に話を、話のなんていうかな、きっかけというか糸口で困るんですけど。うん、ああ、そうなの。話題というか、話題がよく聞かれるのはそうですね。なんでなりたいと思ったのとか、どこからですかって聞かれて、まあ、さあどちらからなんですかって、まあ、ないことこう進めていくんですけど、いつもいつも。それが一緒に対面の方と接することが多いので、やはりうちらも。緊張するとそれもお客様に伝わってしまう。なるべく。今あの、お客さんって外国の人って結構多いんですか？多いですね。結構、みんな入ります。その時には通訳さんが入って、通訳さん自分で喋って、はい、こちらもちょっとだけお勉強は。英語分かってはるんですか？あ、そうなんですか。全然英語が全然全然芸妓さんになるんであれば、こういう芸妓さんになりたいというか、と誰変えてるのかな。やっぱりあの立役さんの方は中村隼人さんという方で、もう一つの方はあの和太郎さんという方に変えてる。宗家の前に。そうですね、前に。ね、確か宗家の日にもう書いてあったもんね。はい、町にも入りますね。あの洋服部さんとかはその直接その場で書いてもらうんですけど、宮川町の方も
事前に見受けてもらって、書いてもらって、後部の方みんな白札やったもんね。そうですね、うん、よく見てはるの。そうなんです、これも全部招きって言って12月だけしか立てへんカンタスとして、南座で今お店興行が行われてるので、役者さんに直接デザインを書いてもらうんです。その2人ファンなん、たまちゃん、これは館のお母さん。ああ、そっか。実はこの人や言うて。なるほど。ということは毎年変わるんかな。毎年そうですね。それぞれのお茶屋さんでご贔屓にした発表者さんに書いてもらう。